ここら一帯はシゲル連合軍が占拠したぜベイビー。何やってんだお前。連合軍っていうかお前一人しかいないだろ。細けえことはいいんだよハゲ。ハゲなのはお前もだろ。ここはもう僕の縄張りだよ。誰にも入らせないよ。これあれか、スプラトゥーン3やって変な影響を受けたパターンか。さすがまさき、緑だけあってナイスだグッドな推測量だね。緑関係ないだろ。でもスプラトゥーンなら縄張りはインクをぶちまけるものだよな。あんな大量のインクが家にあるわけないでしょ。だからこうやって縄張り宣言してんだよ。ペッペッ。スバカよ、汚ねえな。床に唾液ぶちまけるバカ初めて見たぞ。絵の具ぶちまけると掃除するの大変だし、唾液もそう変わらねえよ、汚ねえよ。僕の唾液はフローラルだよ。嘘つくんじゃねえよ。にしてもこの画像、いや画像でもないな、防御性能がボロボロだし、ただのカカシだし。防御性能がないと思うじゃん。でも代わりに反撃できるから問題ないよ。反撃って唾液でも飛ばすのか。唾液なんて飛ばすわけないでしょ。まさきって結構キモい発想するんだね。数秒前のお前に同じこと言ってやりたいわ。僕の反撃とは、近づいてきたらまさきの写真をツイッターとか LINE に勝手にアップするよ。こんな感じのやつ、いつ撮ったんだよこの写真。っていうか俺こんな顔したことねえぞ。お前これアプリで編集したやつだろ。歴史は捏造して作られる。そういえばシエル、スパゲッティ買ってきてやったぞ。やったー。で、お前の縄張りには誰もいなくなったわけだな。あ、やべ。ペッペッペッ。おいやめろ、こっちに唾飛ばしてくんな、汚ねえ。